好きここ。こんにちは、きなこスペシャリストの聖子です。明けましておめでとうございます。今年も頑張ります。よろしくお願いします。さあ、このお正月、みんなの手元にきなこがある時に、この美味しくて体にいいスーパーフードをみんなが持っているうちに、この活用レシピを一発目に持ってきました。もう餅も飽きたでしょうよ。餅のアレンジレシピも毎年やってるんですが、今日は餅じゃない。今日はもう混ぜるだけ。米粉ときな粉のバナナブレッド。これをやってみたいと思います。パウンドケーキみたいなもんなんですけど、ケーキってちょっと難しいじゃないですか。なんか粉をふるったりとか、めんどくさいねとか、もうさっくり混ぜるとか、適当に混ぜちゃダメなのとか、温度の調整がなんとかこうとかで難しいですが、今日はもう私でもできる、ただ何も考えないで混ぜるだけっていうレシピをご紹介するので、誰でも作れると思います。お子さんと一緒でも作れると思うのでやってほしい。で、このレシピ実は短い動画にして先に流してたんですけど、特にインスタで皆さんね、結構保存してくださって、で作ってくださった方もね、美味しかったって言ってくださった方もいらっしゃるので、めっちゃ自信あるんですね。なんでやってほしい。やって使うのはこれです。この辺に書いて置いときます。このパウンドケーキ型1本分、だいたい20センチの型ですね。ダイソーで買ったんですけど、これめっちゃ使えるんですけど、繰り返し使っちゃえるんですけど、今日は新品を用意しました。撮影だからねそして特徴は米の油とお米の粉を使うということ。バターを使ってもいいんだけど、米の油でも美味しい。体にいいもんね。私はもう圧倒的にお米の方が小麦粉よりも合うんですよ。体が巡るような感じがして調子がいいんですね。だからお米の粉でお菓子を作ることが多いです。使いやすいからおすすめ。そしてバナナはこれくらい、このもう助けてくれって言ってるようなバナナを使うのがおすすめ。甘いからね、このケーキに合います。そしてこれを紹介させてください。今日のきなこはこれ。このためにこの番組やってますスミヤファームのきなこをやってみました。これね、この絵だけじゃわからないと思うんですけど、大豆が里いらずっていう品種を使ってます。里いらずっていうのはなんと青大豆なんですよ。青くは見えないね。でも青大豆で、これは群馬県の高崎産なんだけど、新潟県とかでも取れるね、地元の大豆なんですが、その名の通り砂糖がいらないくらい甘いっていうのが特徴の大豆で、これもね本当に甘いの甘くて美味しいから、今日はバナナと合わせようと思いましたよ。害虫にもねそんなに強くない品種なんだって。だからもう農家の方に頭が本当に上がらないけど、私はこの味を持って変えさせたいと思います。里いらずとこの品種のバナナの力をやってみます。まず170度にオーブンを予熱しておいてください。出た品種のバナナ。米油の中にバナナを適当にちぎって入れていって、フォークで潰しながら混ぜていきます。どうせ混ぜてるうちにバナナが混ざっていくので、そんなに細かくしなくて大丈夫。適当です。卵、砂糖をそれぞれ入れて混ぜます。そうしたら粉もんを最後に入れてきますよ。米粉、ベーキングパウダー、きな粉を入れてよく混ぜます。小麦粉でやるとさっくり混ぜるって作り方に書いてある時ありますよね。あれがズボラには困るんですよね。小麦に含まれるグルテンが混ぜすぎると硬くなってケーキが膨らまないでぺったんこになりますよね。でもこれは米粉やきな粉を入れて、卵とベーキングパウダーの力を借りてふわっと仕上げますので、適当に混ぜちゃってください。型に生地を流し入れてトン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 として空気を抜いて平らにしてきます。膨らむ前はこんな感じ。170度のオーブンで40分焼きます。10分後にはもう生地がこんなに膨らんできます。40分後の焼き上がりはこんな感じ。バナナときな粉の甘い匂いがします。いい感じ。厚めに切って食べましょう。粗熱が取れたら型から出しますが、この100均の型ほんと楽です。ポンと取れる。よく洗えばまた再利用できます。そしてできれば贅沢に3センチくらいの幅に切るとボリュームがあって美味しそうに見えます。
今日はきなこクリームも添えてみました。特に作りたては外はサックサクなんですよ。でも中がふんわってしてるの。なんでだろう。美味しい。米粉だからかな。でこれ冷凍してもいいんですよ。だから今日食べれなくても1週間、私は2週間くらい冷凍してても全然大丈夫でした。自然解凍で美味しかった。きな粉とバナナって温めても合うんですよね。これね、お餅聞いた今サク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 って最高。ここいかがでしたか？これ本当に美味しいからみんなに作ってほしい。私もめっちゃ作ってます。美味しいから。そしてもし作ってくださったらコメント欄に感想いただけるとすごく嬉しいです。励みになります。で今年も豆をいった粉、きな粉、この探求と発信続けていきます。そして少しでも多くの方の健やかさの何らかしらの助けになれればいいなというふうに思います。それが私の生きがいだからね。これ重いね。はい、ということで今日も見てくださってありがとうございました。いい年にしましょう。またね。バイバーイ。